今回はメインの光を太陽光ですね。で、補助光に LED ライトを使った場合の LED ライトの選び方についてちょっとご紹介したいかなと思います。まあ、いろんな LED 出てるんですけども、今回は撮影用の LED が何でいいのかっていうのをご紹介したいと思います。で、違う光が被写体の上で混じっちゃうとちょっとやばいねっていうのは別の動画でご紹介していますので、そちらをご覧ください。今回テストに使う LED が右から、これホームセンターで売ってる非常用の LED ですね、500円ぐらいかな。で、真ん中が iPhone SE についてる、まあ、ストロボの代わりについてる内蔵の LED ですね。で、一番右が撮影用のリトラプロという LED ライトになります。で、こちらで比較してみたいと思います。はい、どうもお疲れ様です。カメラマンの横山です。今日は撮影用の LED のお話をしたいかなと思いますね。で、前回の動画で違う色の光が被写体の上で混じっちゃうと老現像で補正が難しいですよっていうお話をしたので、それの動画もね、合わせてご覧いただくといいかなと思います。で、今回は撮影用の LED って売ってますよね。で、今回使うのがリトラプロっていう LED なんですけども、なんで撮影用の LED が必要なのかっていうですね、それの検証をしてみたいかなと思います。で、ちょっと比較に使ったのが、一番左、こちらですね。はい、こちらが iPhone に内蔵されている LED ライトですね。で、こちらで、被写体を照らしたものです。で、後ろからは太陽光が当たってて、レフ板代わりに手前から iPhone の LED を照らしたものになりますね。はい。で、次に、これが、よくホームセンターとかで売られている非常用の LED。それで、手前から照らしたものになりますね。はい。で、最後に、こちら。はい。こちらがリトラプロ。撮影用の LED ですね。で、こちらから、照明、フロントから照らしたものになります。で、全部、後ろから太陽光。で、手前から照明という形で、複数の光源を当ててます。はい。じゃあ、これの色の違いについてちょっと見ていきたいと思うんですが、はい。で、一番最初にじゃあ iPhone ですね。はい。こちら見ていきましょう。はい。で、見てね、わかる通り、iPhone のライトに照らされた部分ですね。このカメラの前面のパネルの部分ですね。はい。で、こちらが結構緑っぽくなってますよね。なので、iPhone の照明って、ちょっと緑っぽいんじゃないかなっていうのがわかるかと思います。で、じゃあ、この緑かぶりを取るために、このホワイトバランスツール、はい。グレーバランスツールかな。はい。こちらをクリックして、マウスのカーソルがスポイトになりますので、じゃあ、ここをグレーに、ポチッと指定すると、ね、緑かぶりが、ここは取れるんですけど、太陽が当たってる部分では真っ赤になってしまいますよね。はい。こんな感じで、やっぱり太陽の色と iPhone の内蔵の LED の色っていうのが大幅に違うので、それを補助光として使ってしまうと、まあ、こんな感じの結果になってしまいますよっていうことになりますね。はい。じゃあ次に、まあ、非常用の LED。これね、確かね、5、600円で売ってるやつなんです。結構明るいんですよね。はい。こちらも同じように、この照明が当たっているところ、若干ね、ちょっと青いかなっていう感じしますよね。はい。ですので、こちらも、グレーバランスツールで、ここを選択してみたいと思います。ここの色かぶりを取りますよということで、ここをグレーにということでやると、これもね、結構背景が赤くなっちゃいますよね。はい。なので、この非常用の LED も若干緑かなっていう感じですよね。なので、ちょっと太陽光と混ぜちゃうとちょっとやばいかなっていう照明になってます。はい。じゃあ次に、リトラの LED ですね。はい。リトラプロ。で、これ色温度をね、多分5500ケルビンぐらいに設定してあると思うんですけども、はい。そちらで、ちょっと見ていきたいと思います。なんかパッと見すごくニュートラル感がありますよね。はい。なんか太陽光が当たってるこちらの部分とか、前面のパネルのこの LED が当たってる部分も、なんかどこも色かぶりがないということで、一応念のために同じようにグレーバランスツールで、この前面の LED が当たってる部分の面をちょっと指定したいと思います。はい。まあ、こんな感じでね、ほとんど変化がないのがわかるかと思います。で、ちょっとサムネイルで並べて見てみると、まあ、これぐらい結果が違うんですよね。で、これが iPhone。ね。iPhone の内蔵の LED ですね。はい。で、こちらが、これが非常用の LED かなになりますね。はい。で、こちらがリトラになります。はい。これだけ、
色の違いっていうのは照明によって出てきます。でちなみにちょっと一回全部初期化して、まあ、補正なしの結果ちょっと色の違いをね見ていきたいかなと思いますね。はい、じゃあ向かってこちら右側に、撮影用の LED リトラプロの結果を置いておきます。はい、じゃあまずはじめにリトラプロと iPhone SE でこちらのちょっと色を比較してみると、まあこんな感じですよね。ちょっと拡大してみるとだいぶ色が違いますよね。こっちは緑、こっちは割と補正なしでもニュートラルなグレーになってますよね。で次に非常用の LED、 これね結構ちゃんとよく撮れたかなと思うんですが、よく見るとやっぱり少しねグレーが緑づいてるということで、はい、こんな感じになってます。で照明に色温度っていうのはよく書いてあるんですけども、それとは別に、まあ、色偏差、シルキーピックスでいうと色偏差っていうのがあるんですよね。で色偏差っていうのはこのホワイトバランスでいうとこの緑とかピンクに補正するパラメータのことになります。はい、で照明にはこの色温度っていう青からオレンジへの色かぶりとこの色偏差っていうこの緑から赤への色かぶりっていうのがあります。でちょっとね撮影用の LED じゃないやつっていうのはこの色温度変えられるやつもあるんですけど、実はね実はこの色偏差がずれてるやつが結構あって、この色偏差を調整できる、LED ってあんまりないので、あんまりないというか見たことないですよね。なので実は、LED 色温度だけじゃなくてこの色かぶりですね、緑かぶり赤かぶりっていうのが非常に大事になってきます。はい、そのために、撮影用の LED ですね、リトラプロ、はい、で撮ってあげると、まあ、ホワイトバランスの調整だけでですね、結構綺麗に色が仕上がりますよと。でもおさらいするとね、太陽光と LED を混ぜる場合にはできるだけ LED の光の成分が太陽光に近い方が自然な感じで仕上がります。はい、でそうすると LED が当たってる光の面がありますよね。はい、そこと太陽光が当たってる光の面、ここの照明の色が一緒になりますので色かぶりがない綺麗な写真に仕上がりますよというのが、これの特徴になります。で LED 撮影は LED 何でもいいってわけじゃなくて、他のメーカーから出てるやつも結構いろいろ試したんですけど結構まちまちで、中には撮影用 LED って言ってるのに非常用の LED みたいなものもあったりとかしますので、私はちょっとねリトラプロ、これ使ってることが多いですね。結構ね色かぶり少なくてこんな感じで綺麗に仕上がるので、まあ、これがリトラプロの私が使ってる一番の理由かなと思います。色のね偏りが少ないっていう。でそうすることで太陽光をメインライトとして LED をサブライティングとして使えるっていう特徴があります。はい、これがリトラプロの特徴ですね。はい、なので例えば窓際とかでサブライティングとして LED を使ってなんかお料理の写真とかね小物雑貨の写真を撮りたいっていう方いらっしゃいましたら、ぜひですね撮影の LED をおすすめします。で撮影の LED 何でもいいってわけじゃなくてちゃんと色の被りの少ない LED を選ぶことをおすすめしたいと思います。以上、カメラマンの横山でした。ご視聴ありがとうございました。